皆さん、こんにちは。アルペアアウトドアーズ京都支店の秋山です。同じく杉浦です。今回はですね、はい、今の季節必須のあのアイテムを紹介したいと思います。実はすごいぞ、アルペンアウトドアーズオリジナルキャンプギアパート2、イエーイ。はい、どうぞ。どうぞですね、アルペンアウトドアーズチャンネルです。今回ご紹介するのはこちら、シュラムです。確かにこの季節には必須なアイテムですね。今回は2種類のシュラムをご紹介したいと思います。おー、なるほど、楽しみですね。ところでですね、はい、杉浦さん、はい、シュラフを選ぶときに何を基準に選びますか？やっぱり今の時期に使えるかどうかじゃないですか。まあそれが一般的ですよね。うん、じゃあ例えば、はい、これから迎える冬と、うん、春先、同じシュラフ使用できますか？いやー、さすがに春に冬のシュラフは暑いでしょ。となるとシュラフを季節ごとに分けないといけないな、荷物が増えるのも嫌だなというお困りの、そんなあなた、おすすめのシュラフがございます。こちら、アルペンアウトドアーズスリーピングバッグです。いいよ。これ前から販売してる定番品ですよね。まあそうなんですが、はい、知らない方もいらっしゃると思いますので、うん、改めてご紹介させてください。はい、こちらのシュラフ、うん、なんと快適温度が5度からマイナスの5度まで幅があるので、秋、冬、春、3シーズン使用できるシュラフとなっているんです。おお、こちらのシュラフは3レイヤーに分かれていて、自由な組み合わせで使えるんですよね。まずスリーピングバッグ単体で使用すると、快適温度が5度で使用ができます。春と秋はこれ1枚で十分そうですね。はい、さらに付属のフリースシュラフを中に入れて使用すると、快適温度マイナス5度まで使用できます。冬場はこの2層構造がありがたいですね。さらにさらに、寝苦しい夜にぴったりの冷感インナーまでついているので、幅広い季節をこの1点でカバーできちゃいます。全国のアルペンアウトドアーズで絶賛発売中ですので、ぜひ手に取ってみてください。実際キャンプをされる方の中には、春や秋、特定の季節でしかキャンプをしないよっていうお客様もいらっしゃるんじゃないですか。そうですね、そういったお客様が購入するにはね、ちょっと大きすぎるような気もするんですけど、どうでしょう？あるんですよ、杉浦さん。それがこちら。秋山さん、はい、このシュラフは何ですか？こちら、今年発売したアルペンアウトドアーズオリジナルの封筒型のシュラフです。快適温度が15度、5度、マイナス5度の3種類で発売しており、先ほどのスリーピングバッグとは違って、特定の季節のみでご利用されるお客様におすすめです。まさにこういうの待ってたって感じですね。もちろん品質も良く、内側からも外側からも開閉可能なダブルファスナーを採用しています。ファスナーを全開にすることで、ブランケットや掛け布団としての使用や、足元だけ開けての温度調節なんかもできる優れものです。洗濯やお手入れなんかはどうすればいいですか？先ほどのスリーピングバッグもそうなんですが、洗濯機で丸洗いができます。それはめっちゃありがたいですね。何より、はい、一番のポイントは価格です。おー、ズバリおいくらでしょうか？15度モデルで2499円です。5度モデルで4499円、マイナス5度モデルが6499円です。よいしょ。冷静に考えて、はい、冬用のシュラフが1万円を大幅に切るって、これやばくないですか？めちゃくちゃやばいですよね。はい、こちらも同じく全国のアルペンアウトドアーズで販売しておりますので、ぜひお越しください。いかがでしたでしょうか？はい、アルペンアウトドアーズオリジナルキャンプギアの魅力伝わったでしょうか？最近オリジナルキャンプギアのクオリティ向上が半端じゃないんですよ。代表作のアルミユニットテーブルは、それはもうすごい勢いで売れているんですけども、それ以外のアルペンアウトドアーズキャンプギアもすごいんだぞっていうところをアピールしたかったんです。
はい、今アルペンアウトドアーズのギアだけでキャンプ行けますか？確かに。というわけでアルペンアウトドアーズのアイテムだけでキャンプ用品を揃えてみました。いや十分すぎるでしょこのクオリティ。最後はこれらの設営例を見ながらお別れしたいと思います。アルペンアウトドアーズオリジナルをどうぞよろしくお願いします。それでは皆さん、さようなら。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録評価よろしくお願いします。各店のインスタグラムのフォローもよろしくお願いします。それではまた。